上下万民に対し一言半句にても虚言を申すべからず。北条早雲。北条早雲は室町時代中後期の武将です。君主となる者は民衆に対してほんのわずかな一言でも嘘をついてはならず、些細な嘘であっても民衆から信頼を失う原因になるという考えです。信用はそれを得るには時間がかかり、失う時は一瞬でなくなるもの。現代社会にも十分活かせる一言でしょう。